作るですか？何か食べるますか？ Huh.
様、ご主人ごちそうさまでしたごちそまあ、何か作りすかや？
行け！それ！
作るかや。任せろ。どうだべ、見たか。
ヌシロ、峠から出て何をしてるんじゃ。お帰りなさいませ、さくら様。おかげさまで、ここいらの野にはもう鬼はおらぬ様子。思い切って、麓にも田を作ってみたのでござりまする。万が一のことが起きぬよう、足雲もあたりを見回ってくれております。うん、ならば案ずることもないか。おっさん、野良焦がしてんじゃねえ。バンカタまでさ終わらねえぞ。おお、すまぬすまぬ。さくな様、よろしければお手をお貸しいただけませんか。何やら雨雲が近づいておりますゆえ、できれば今日のうちにすべての田植えを終えとうござりまして。またか。よいではございませぬか。これだけ田を広げられれば、秋にはさぞ多くの米が取れますぞ。あの厳しい冬を耐え、なるべく種もみに手をつけなんだ甲斐がございましたな。終わらん、背が痛い。わしはすでに人働きしてきたというに。つれえのはおめばりじゃねえ。ういういうい、やめせかいまる。こっち行きさい。お主らは狩りにはいかん。わしの苦労などわからんのじゃ。おだずなよ。誰がこれだけの田を起こしたんだって。みんな生だらしてねえ。おめが見てねえだけだ。喧嘩やめましょう。田植えする、楽しくいいです。ヘップレシア。このようなもの楽しいわけが。満足口動かしてねえで手を動かせ。いくらなんでも神や年長者への敬意が足りぬではないか。えらいふりするなら敬いたくなるほど貸し入れみろ。しずね、またはたきつけっと。みんなやめて、やめなさい。寝つきの悪さよ、心ね弱さよ、泥に足沈め腰を折ると。どうした、ついに頭に来たか。いや、今のは田植え歌だ。さよ、百姓仕事とは喜びにたどり着くまでが長く険しいものにござる。話し込むとついつい不平を口にし、気がめいってしまう。そこで先人たちは歌うことにしたのですな。歌えば辛さも紛れる。苗の放送さよ、我が身放送さよ。たまげたな。おいらとおっさんとは違う国の生まれだけども、こりゃ同じ歌だ。続きはこうだべ。月ばらで願う黄金ばら。おお、それそれ、いかがですか、さくな様も。こうなりゃやけじゃ。その歌すべてわしらに教えてみよう。
では、行きますぞ。上よ、根付けよ。根付きの悪さよ、心根弱さよ、泥に足沈め、腰を折る。苗の細さよ、我が身細さよ、月ばらで願う黄金ばら。上よ、根付けよ、茎の伸びるわよ、わびしくじらよ、あぜにはもたれず、火を受ける。いなばおさよ、水のあおさよ、流れ門の谷も花は咲く。上よ、根付けよ、照る日の強さよ、嫁子の強さよ、身をもながらに昼間持ち、目の愛しさよ、ややの愛しさよ、起こした土にはたまやどよ。ふう、これでどうだべ。ものなんじゃの。終わった終わった。さあ帰って飯にいたしましょう。まだ終わっとらんぞ。夕げの肉をさばかねばな。わしに田植えを手伝わせた以上、無論お主もやってくれるんじゃろうな。それは殺生にござりまする。これはこれは、珍しく立場が逆になりましたな。面白いこともあるものじゃ。
なんとしたことか。なな、いいな、
どうしたんじゃ。よいか。では。
ごちそうさまでした。確か木が増えすぎると祈りが減ってしまうんだったな。そろそろ水を抜く頃かも。わかった。できるまで一
人にしてけらいね。これでまたうっつくなるね。実りが減ってしまうんじゃないかな。水を抜く頃かな。